想と現実に一石を閉じて個性を磨け結界悩むなんだよまた一つ消去頭からケツまでそれが我がエンタメだまだ信じないさ紐解いたし毎日蹴飛ばしてもっと舞い上がって Everybody put your hands up さあフライ翼になれ見てみたいな夢中になれる君今が成長期新世界へ